泡ただねえもんこれ。
って終わっちまった。だってでもね、プリキュラになったほら。終わり。よし。これ。相手すぐまさにおかげ。寒いで関係ねえか。準備できてます。ここは強いよね。これメインなんですか？本日のメインです。メインアヒージョ。ああ、うまそうこれ。ああ、いやこれやばい。もうメインだね。メドリ伊達鶏の熱いよ。熱いよ。熱くないけど、ちょっといや邪魔なの。邪魔。撮影所邪魔なの。ちゃいますよね。改めていいなこれ。これもういいですか。じゃあ俺足2本しかないんで。食欲足りないみたいな。僕は食欲薄いんで。そうですよね。食欲薄いんだ。薄い十分手羽で十分なんで。
塩もガリガリして。いただきます。じゃあ胸で、ちなみに夏料理これ夏料理これあ、ローストチキンね。持ってないかな。真っ白。